はい、皆さんこんにちは。機械系男子のケンチです。今回はですね、谷崎潤一郎さんの春金賞を紹介しようかなと思います。この春金賞ですね、本当にすごい薄くて、僕はですね、オーディブルで聞きながら読んだ作品になるんですけども、言葉はね、ちょっとね、古いところがあったんですけども、オーディブルで聞いてる分にはね、全然別に意味が理解できないってほど難しいものじゃなかったんですよ。ただね、もしかしたら文章で読んだら結構ね、難解なのかもしれない。漢字とかも結構織り交ぜられてるような感じ。ちょっと読むのは難しいかもしれないんですけども、オーディブルだとね、3時間ぐらいで聞き終えられるんで、結構スッとね、近代文学の中では割とね、物語は分かりやすい方だったかなっていう風な印象ですね。で、この春金賞ですね、この谷崎潤一郎さんの作品ではよくある、女性の方、でそれに、振り回される、引っ張られるというか、もう手の内で転がされるような、そういう男の人の人生、結構そこら辺がね、谷崎作品ではよく出てくるのかなっていう構図なんですけども、今回もですね、その例には漏れないわけなんですね。美貌を持った盲目の師匠、三味線と琴の師匠、春金っていう方の弟子さんですね、でお弟子さん、男の人の弟子さんで、サスケっていう人の、そのサスケの、一生涯、春金の一生涯でもあるけども、そこをね、描いた話になるわけなんですね。で、意外にもですね、僕はやっぱりその女性に振り回される男だというふうに思ったんですけども、今回は男の方からもう仕えると。お師匠さんに仕えるっていう風な、もう一生涯を捧げるっていう気持ちでね、お師匠さんがちょっと乱暴な扱いをしたりとか、厳しいことを言ったりとか、してても、それもやっぱりそのお師匠さんの愛情だと受け取って奉仕する、奉公するっていう、そのサスケの奉公人の話ですね。だからね、僕はね、谷崎作品は、実を言うとまだ知人の愛しか読んだことなかった気がする。知人の愛以外になんか読んだかな。ささめゆきはね、まだ読んだことないんですよ。失世読んだっけな。失世も読んでないと思うんですけど、多分読んでたとしても相当前になるんですよ。僕は大学生時代とかになっちゃうんで、もう6年とか5、6年とか前になる感じですかね。大学院生の時には多分読んでないはずなんで、多分ね、僕はね、知人の愛しか読んだことないはずなんですよ。で、その知人の愛を読んでると、やっぱりね、男が振り回されてるんで、ちょっとイライラしてくるんですね。もう何回も何回も、女性にね、いいように使われて、もうそろそろね、学習して、もうそんな女なんて捨てちまえって思ったりもするんですけども、今回のこの作品、春金賞に関しては、むしろ男性がね、どこまでも幸せそうに見えて仕方がないんですね。僕から見ると。で、書かれた当時時代がね異なるんで、もしかしたらねその第三者から見ると確かにそのサスケがちょっとかわいそうだと、あまりにも春金にねちょっと乱暴に扱われてかわいそうだという風に見えたかもしれないんですけども、やっぱりね読んでいくと全然春金の方もサスケに対して愛がないわけじゃないんですよ。だけどもやっぱりその身分の違いから、貴族の家系っていうのとその、奉公人、デッチっていうのが何かよくわかんないんですけども、その下男ってことなのかな。ゲランともまた違うのかわかんないんですけども、デッチ風情と一緒になるなんて嫌だって、一緒になるっていうか結婚するのは嫌だって言うんですね。だけどもやっぱり一つ屋根の下で一緒に暮らしてて、そのサスケをね、奉公人として迎えてるわけなんですけども、なのでこの春金賞に関しては、自分が心から愛した人、春金に対して、サスケが一生涯を捧げて、で、その死後もなおもまた、墓もですね、春金の墓のすぐ隣に、春金よりも半分ぐらいの高さを持った自分の墓を建てて、死後もずっと寄り添い続ける。その姿がまた、サスケがですね、やっぱ幸せそうに見えてしょうがないっていう、死後も仕えてるっていう形を取れて、サスケが幸せそうだなっていう風に取れて仕方がない作品だったんですよね。だからここら辺がね、ちょっとね、新しいなっていう。2作目ですけどもね、谷崎さん2作目ですけども、谷崎さんのね、ちょっと印象が変わったような話でした。で、この春金賞ですね、話自体はそんなに難しくもないですし、薄いんでね、オーディブルでも3時間ぐらいで聞き終わるんで、内容自体はね、読んでもらえればなと思うんですけど、その中でね、僕が一つ、なるほどなって思ったことがありまして、それを紹介すると、春金がですね、こと三味線の、名人、師匠であるわけなんですね。弟子を取ったりとかしてる、そういうお方なんですけども、その、春金がですね、道楽としてたしなんでいたのが、小鳥道楽って言って、例を挙げるとウグイスですね。ウグイスの鳴く声を綺麗な鳴き方をするウグイスに育て上げるっていう、そういうのがあったらしいんですけども、で、その小鳥道楽っていうのはどういうものかっていうと、ウグイスの鳴き方がそれぞれあるんですけども、綺麗に鳴くウグイス、それをね、師匠のウグイスって言って、で、その自分が持ってる、子供のウグイスですね。子供のウグイスを、毎朝とか、ウグイスが鳴く時間に、
お師匠のウグイスのとこに家に行ってですね、その鳴き方を真似させる、自分の子供のウグイスに。で、声をつけるっていうらしいんですね。綺麗な鳴き声のウグイスの声を真似て自分の子供のウグイスが鳴くわけですから、それで自分の子供のウグイスも、大きくなった時に綺麗な鳴き方をするウグイスに育て上げるっていうんですけども、で、そうやってね、育て上げられたウグイスの鳴き声っていうのはとても綺麗だと。で、そこのね、音楽とのつながり、春金が語ったところにすごいなるほどなって思ったところがあって、自然のウグイス、自然で山の方に入ってって川のせせらぎがあって、その中でウグイスの綺麗な鳴き声が聞こえるっていう瞬間、その瞬間にやっぱとても綺麗だと、美しいなって、世界が美しいって感じる。まさにその場所で、山の中で、森の中で川のせせらぎとか昆虫の鳴き声、木が揺れる音とか、それとともにウグイスの声を鳴くと、それが一番美しいって思うかもしれないがって、その春金が言うんですね。思うかもしれないが、実はそうじゃないと。私の育て上げたウグイス、子供の頃からね、いい声を聞かせて育てたウグイスは、そのウグイスの一声を聞いただけで、まるで自分が今、畳の上にいるけども、本当に森の中にいるような、川のせせらぎとか虫の声も一緒に聞こえてくるっていう、自分のウグイスはそれぐらいの声を持っていると。つまり、もはや自分の綺麗な声のウグイスに関しては、もうウグイスの声だけでもう自分がいる場所を忘れるぐらい美しいって言ってるんですね。で、それと音楽も同じだと。自分が琴を弾くと、三味線を弾くと、それは、あくまでも畳の上で弾いてるけども、でも、あくまでもその世界が一瞬忘れさせるような、そういう音色が美しいんだと。それが美しい音楽だって言ってるんですね。そこをね、聞いてね、僕はすごい納得したんですよね。なるほどと思って。本当にいい音楽というのは、自分がまるで今、オーケストラにいないけども、そこにいるかのような錯覚を覚えさせる音楽、そういう音、響きっていうのが、それが本当にその芯を持ってる音楽っていうか響きっていうことなんだなっていうのがすごい納得して、ウグイスの方はね、自然のものよりも自分が作り上げた、ちょっと人工的にね、ウグイスの声を変えさせた方が綺麗だっていうのは、今の現代の感覚だとより沿わないかもしれない。今だったらやっぱ自然の方が一番美しいっていう風な考え方かもしれない。でも当時は多分自然のものよりも人間が作り上げた声の方が綺麗だと。音楽っていうのも、たとえ畳の上だとしても、自分の音楽によって、聴いてる人が居場所を忘れるような、森の中にいるような、そういう音楽によって、想像が膨らむような音楽、それがいい音楽だっていう風に言っててね、ここだけはね、本当にすごい、春金のいろいろとね、持論があるんですけども、ここだけはすごいね、よく納得した。なので、その琴とか三味線を弾くものの心得としては、そういう音楽を目指さないといけないというのがね、すごい納得した部分でしたね。はい。そんなね、ちょっと面白いエピソードもあって、結構ね、近代文学って、昔の人の生活とか考え方、知恵とかもね、結構学べてね、割とやっぱ、教養にもなるなっていうのがすごいわかる話ですね。そんな近代文学のね、楽しみ方っていうのもあるので、近代文学もいろいろ読んでみてほしいなと思います。はい。それでですね、今回は谷崎潤一郎さんの春金賞を紹介させていただきました。もう本当にね、薄いので、すぐ読み切れると思うので、ぜひですね、読んでみてほしいなと思います。はい。それでですね、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。この度、質問コーナーを設けることにしました。普段ですね、コメント欄に書きづらい質問とか、あとは動画に関係ない質問とかもですね、全然受け付けておりますので、ぜひ何でも質問していただければと思います。